前パちゃんと広介さんは、はい、ワンちゃんはお好きですか？ワンちゃんは、興味ありますね。興味ありますよ。前パちゃんと、はい、犬同士ですか？あ、犬同士の前、前パちゃんじゃない、広介さん。はい、はい、ということで、先日、うん、犬好きさんにはたまらないイベントがありました、はい。10月27日、硫黄島ふれあい広場で2024ドッグハロウィーンが開催されました。ペットグッズを中心としたマルシェや飲食のキッチンカー、およそ60店舗が大集結。とってもにぎわっていました。ドッグハロウィーンに関しては室内ドッグランでハロウィーンをしたのが最初で、だんだん規模が大きくなって、実は5回目になります。初めてです。私実家の犬で、母が言ってたので一緒に。どうですか、来てみて。いっぱい犬かわいいですね。こういったイベントは初めてですか？いえ、何回も、はい、楽しくていいと思いますよ、はい、いろいろ行ってます。ちょっと天気が良すぎて暑いですね。もともとインスタグラムで知ってて、で2回目開催されるってことだったんで2回目来ました。やっと、あまりに楽しいです。お友達もたくさんいるので会えて嬉しいです。こっちが兄弟です。こっちは全然違います。すごいですね、だんだんと大きな希望になって、ワンちゃん連れには嬉しい限りですね。こんにちは。も来て、そうなんですよ。いやー、なんかこんなに人が多いとは思わず付き合わされてますね。とにかく見渡す限りワンちゃんだらけの人気イベントで、撮影するときにスタッフが写してもいいですか、写ってもいいですかと声をかけると100発100中、はい、いいですよ、まるまるちゃんよかったねと答えていただいたそうです。いやー、ワンちゃんのサービスショットが多いですね。そう、本当ついつい撮影したワンちゃんの映像が多くなってしまったので、4画面でお見せしています。そうですよね。いろんな種類いるね、大小様々、本当みんな可愛かったです。田中春菜さんです。あれ皆さんこんにちは。歌手そしてタレントをしている田中春菜と申します。今日はよろしくお願いいたします。私が司会を務めました、笑いあり涙あり仮装コンテストの模様は11月5日に放送します。楽しそう。そう、本当に賑やかだったんですよ、はい、春菜さんも仮装されてましたね。しっかり、はい、ダルメシアンという犬に、はいはいはい、なりました。犬好きだもんな。こういうイベント行ったこといやないね。すごい、でもみんなワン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 喧嘩せずね、おとなしく、よくしつけされてるなと思ったね、お行儀よくね。そんな中でも、なんとかワンちゃんはですね、本当ハロウィーンイベントだったので仮装していますが、そうそうそう、コンテストも開催されたんですよね、私が司会をしている、はい、あのコンテスト、はい、11月5日の南電カフェで放送しますので、はい、もうぜひこちらお見逃しなく、